デブ、もっと起きろ。風呂入って飯食え。デブ保てなくて死ぬぞデブ。いやーいやーじゃねえよ、母ちゃんに心配かけてんじゃねえっつうの。ほら、わかった。髪の毛ベトベトだな。お風呂入らなきゃ。母ちゃんに話聞いてもらおう。こんなことはありえない。けど現実なのだから仕方ない。すっごい見られてる。変化がすっごい無理やり合わせてきたし。